が自動でズーム。ギャラクシー Z フリップ6。ドコモの家族まとめてキャンペーンで。クリックミーアイです。よろしくお願いします。正解。はい。はい。頑張ります。チープに飛び込む人いません。バッチリで車に乗りました。あ、ありました。はい、チーズ、イエーイ。カシャ、わー、すごい。ミーアイ、カバーダメンテコリレー、イエーイ。あ、いい。あ、おにぎりじゃん。いいっすね。これで存在困ったマーリンリン姫だし、リップシックスリズミーアイプレゼントしたいと思います。かわいい。ウーチクパーでいけばよかったかも。イエイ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 。画質が綺麗です。つづみ、はい、はい、お任せください。はい、せーの、水、みーあい。この中で本当にありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。改めて以上、みーあいでした。ありがとうございました。ありがとうございます。お疲れ様です。ありがとうございます。ありがとうございます。なんてかわいい。ありがとうございます。ありがとうございました。お疲れ様でした。ありがとうございました。ありがとうございました。茨城。みなさん、こんにちは。せーの、クリックミーアイです。はい、今回はこういった感じのプールだったり、うん、様々なセットでやらせていただいたんですけど、みんなでプライベートで遊びに来た夏休みみたいな感じで、すごく楽しい感じで撮影できました。はい、今回はですね、ギャラクシー Z Flip 6という端末を使って、うん、撮影したんですけど、折りたたむ、うん、折りたたみ式、あれがマジで可愛い。私あれを触るのがすごい夢だったので、よく見てたんですよ。動画とかで回ってきて、はいはい、私たちがこう持って撮影することができて、すごく楽しかったです。はい、はい、はい、今回のギャラクシーはオートズームという機能が入っていて、メンバーたちと背中を撮ったりするときに、あ、一人写ってないっていうときでも、うんうんうん、画角調整をしてくれるので、うんうんうん、すごいおすすめです。はい、私はですね、いつも夏休みにすごいなんか日焼けするスポットに行くのが好きで、好きでというか、こういうプールとかに行って遊ぶのが好きで、でなんかその時にいつもちゃんと日焼け止めを塗らないので、夏休み後に友達に会うと誰って言われる。楽しいよね、そういうの。はい、私は夏といえばお祭りが大好きなんですけど、今まで家族としかお祭りに行ったことがなくて、メンバー全員でお祭りに売ってるお面つけてみんなで行きたいな。11人でお面が怖い怖い、すごい集団、集団が、集団がテンション上がるから楽しい。全然行きたいね。でも私やっぱり海に分かるプールとかしたいなと思います。今回の
セカンドシングルの撮影で海に行かせていただいたんですけど、プライベートでもちょっと行きたいなって、その時は中に入れなかったので、まあちょっと入りたくない方もいるかもしれないんですけど、ザバーンってみんなで水着て入りに行きたいななんて思います。